チャンプルーって鰹節最後にかけるんで、鰹節。どうも、料理研究会のチブです。今回はですね、これからが美味しいキャベツです。もうそろそろね、春キャベツも出始めて、今かなり出てるんじゃないかな。キャベツを使ってめちゃめちゃ安く美味しいものが食べたいと、私常々思っておりまして、なので今回はですね、キャベツをふんだんに使って、しかもですね、お肉を使わないのにまるでお肉のような食感が楽しめる、こうやって面白いレシピです。あの偽肉チャンプルっていうのがありまして、なかなかあんまり聞かないような調理法なんですけども、油揚げとキャベツを使ってめちゃめちゃ美味しいチャンプル作ってきちゃいます。ありがとうございます。リュウジのバズレシピ。材料を説明させていただきます。材料はですね、このキャベツと油揚げ、あと卵、あとはね、調味料だけです。調理法がね、結構特殊なんで、でもね、これ覚えておくとめちゃめちゃ役に立つと思う、めちゃめちゃ役に立つと思うね。そんな感じでやっていきたいと思います。はい、じゃあね、まずやっていきたいと思います。まずやっていきたいと思うんですけども、まずはね、飲みながらやっていきます。これガソリンみたいなもんなんで、これを入れていかないと動かないので。これから作りたいと思うんですけど、この偽肉チャンプルの作り方を全く忘れました、私。なので、今検索します。前に僕が出してると思うんで。そう、これよ。これよ、これ。まずはお野菜。お野菜切っちゃいましょうか。キャベツは 200g って書いてあるんで、これ。200g っていうと大体ね4分の1、僕ねいつもね味がブレちゃうんでグラム測ってます。あ、リュウさん味いつもブレるなって言われることがないように、僕のレシピは大体グラムです。で今 230g だったんですけども、あの芯落としちゃうんで、芯落とすと大体 200g ぐらい、これでやっていきます。表皮ね一回剥がしてください。表皮はね土汚れてるんで、僕は、まあ、チャンプルーの場合は別に千切りとかじゃないんで、まあ、僕はざく切りです。でこれね真ん中で切っていただいて、まあこんなもんで、ここね、ここら辺、あの芯の部分はね結構硬いんで、まあ、ここら辺はまあなんか削いで切ってこんな感じですかね。はい、こんな感じでいいの。まあ、チャンプルーなんで別にこのキャベツはねもやしに変換していただいても全然いいんですけども、油揚げさんを千切りですね、これね、千切りというか短冊切りみたいな、はい、これですね、こんな感じでやります。でそしてですね、ここに卵を1個割ります。うい、このまず溶いて、ここでね卵を溶いて、白だしです。小さじ1杯。はい。いい感じに味をつけていきます。はい、ここに入れます。で、この卵液を油揚げに染み込ますことによりですね、なんとあたかもね、お肉を使っているような食感が生まれてしまうという、非常に私、おすすめの調理法でございます。浸して、よーく混ぜて、この油揚げに卵液を吸い込ませる。そしたらもうね、炒めていきます。はい、じゃあやっていきたいと思います。まずですね、1時間ぐらいかな、1時間ぐらい、流します。そしたら、この油揚げと卵を浸したやつですね、これをね、焼いていくんですよ。これを焼くことによって油揚げの食感とですね、卵の食感が、混ざり合っていい感じの食感になるんです。これ、卵液も全部入れちゃってください。そしたら、これは一回焼いたら火消して、こっちにこう取っておくと、さっきのパッドにね。そしたら今度は、あ、油小さじ2ぐらいね、入れて、じゃあですね、油を引きましたらキャベツを炒めていきます。そしてキャベツでもね味付けをしていく。でここに白だしです。
白菜大さじ1。じゃあお酒が大さじ1。これで風味つけます。キャベツをね、炒めた感じでしなっとさせると。でこれがね、お肉みたいな食感になってるので、こいつを入れます。炒まったらね、はい、もうこれですよ、これ。これが非常に良い。もうね、キャベツはね、栄養豊富ですし、油揚げももともと豊富ですし、卵も栄養豊富ですね。で、ここで黒胡椒ね、最後に入れていきます。パパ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 。じゃあお好みでいいです。あ、僕は思ってる 1.5 倍ぐらいね。すげえいい香りしてきた。はい、炒まったら器を盛りしよう。はい、じゃあ盛り付けていきたいと思います。もう本当にね、大学生飯みたいな感じですけども、こういうのね、こういうのうまさがあると、ね、驚きもあるしね。あ、この材料でこんなに美味しいんだっていうね。そしてですね、ここで、まあ、あればでいいんですけど、チャンプルって鰹節最後にかけるんで、鰹節あればでいいです。 で最後にこの上にですね、ちょっと小ネギをね、乗せてあげると見栄えもするんでね。うん、お直し。ということで完成しました。こちらが油揚げを肉に見立てたニセネクシャンドの完成です。はい、それでは出てきましたので食べていきたいと思います。あ、青森ないんだっけ。チャンプルだが青森かなと思ったんですけど、今日はちょっとないみたいなんで、ハイボール飲みます。ちなみに僕は沖縄に行った時に青森っていうのはロックで飲むもんだと思ってて、カッコつけてロックで飲んでたら、四万十はそんな飲み方しないさって言われて、めちゃめちゃ恥ずかしかったっていう逸話があります。向こうの人たちは青森は水割りで飲みます。はい、ということで、いただきたいと思います。いただきます。これ油揚げがどんだけ食感があるのかって試しててもいただきます。あ、これ久しぶりに作ったけどさ、マジうまいね、これね。僕ね、沖縄のフーチャンプルっていうのが好きで、これはね、その味を模してるんですよ。で、向こうはお麩に卵と出汁浸して焼いて作るんですけども、これはね、油揚げで代用したものなんですよ。キャベツも白だしと、あと鰹節のこの香りね、うん、そしてね、油揚げを卵に浸したジジ肉ですよ。俺は本当にこれ肉の代わりにしていいと思う。それぐらい食感があって味も吸ってて美味しいです。まあ味変カウンジェネーションするとしたら高齢グースか。まあでも今回はないので、まあまあまあ七味唐辛子とかでもねいいと思いますよ。うん、うまい。この辛みと鼻から抜ける七味の柚子っぽい香り、本当にですね、うまい。でも俺本当につまみは本当にこれがいい。野菜もたっぷり取れるし、卵のタンパク質と油のタンパク質を取れるからね、これ本当におすすめなんで、皆さんぜひ食べてください。よく僕の料理する上で、リュウジさんみたいに毎日毎日料理してたらレシピ見ないでも作れますかっていう質問が結構あるんですけども、一つ言わせてもらいますけど、僕レシピ見ないと作れません。レシピ見ないで作ったら味バラバラになるんで、その日の気分によって調味料の配分変えちゃうんですよ。料理研究家としてはレシピが全てです。料理研究家っていうのは基本的にレシピに全部沿います。だから皆さん、レシピを見て料理を作ることは恥ずかしいことはありません。